こちら今回もお湯ではなくて、いろんな飲み物でコーヒーを入れていきたいと思います。はい、こちらオレンジジュース。こちら前回入れたんですけども、果汁100%の酸っぱいやつをね、使ってしまったのが失敗の要因かと。というわけで今回、そんなに果汁してないやつ、臭いは臭いな。はい、こちら入れ終わりました。心なしか、泥のような、艶やかさがありますね。こちら、いただきたいと思います。臭いは臭いですね。やはり酸味は、抑えられてますね。これ完全にオレンジリベンジですね。スコッチウイスキーです。実際コーヒーとウイスキーを混ぜたアイリッシュ。入れ終わりました。味見ていきましょう。アルコール分は相当飛ばしているので、それほどアルコール感はないですね。これウイスキーが勝つかなと思ったんですけど、ちょうどいい具合に融合してますね。もう、ほんと全然そんなにアイリッシュしてないですね。やっぱアイリッシュしてない。ココアです。これカフェモカ完成です。こちら、いただきます。完全にカフェモカですね。深みが出てるね。深いな。皆さんが想像している、その、くらい、まさかのスープカレーです。カレーに隠し味。完成です。こちらの方も若干泥水に近いですね。ただいい土を使ってそうな。ではこちらいただきます。カレーのスパイスの匂いがすごいしますね。あ、うまい！うまい。これは、こういう化学変化を期待してましたね。飲み物というより、飲み物ですね。コーヒー、お湯で入れた、コーヒーを、で、コーヒー、お湯で、コーヒーで、い、お湯、こう、お、い、お湯で入れた、お湯でコーヒーの3回目のやつです。完成しました。トリプルコーヒー。もう真っ黒ですね。いただきましょう。わあ、すごくいい香り。コーヒーですね。コーヒーだな。そのエスプレッソみたいのを想像してるのとはちょっと違います。本当にどんどんもうその豆のあの、飲みすぎだな。